今日は掃除機を使ってポンポンを作っていきましょう。用意するものはボックスティッシュです。ここに幅広の梱包テープを巻いていきます。今回はね、だいたい100回ほど巻いてみました。持ち手部分を作るためにテープを50センチくらいの長さで切ります。これを箱に巻いたテープにくぐらせて軽く縛りましょう。その後は箱からスライドさせて外します。きつく縛ってから持ち手部分を結びましょう。結んだ部分と反対側を切ります。それでは掃除機で吸いながらほぐしていきます。何度か繰り返してお好みのボリュームになったら完成です。この掃除機の吸い込み口の縁にテープをね、引っ掛けるようにして何回も引くのがポイントです。はい、どっこいはん。